怪我をしないように気をつけてください。また火を落とさないでくださいね。火を落としますと後ろの方がね怪我をします。大変なことになりますからね、気をつけてくださいね。5時14分してきたら。お鉢回り？火口をぐるっと一周するの。1時間半から2時間くらいで回れるから行ってみれば。あれ逆。富士山の裾のとこに森がある。すごい、つららが生えてる。通りで寒いわけだ。よいしょ。オープン。あ、これ、あ、なんこれ。すげえすげえ。ちょ、見て見て見て。これ。これ、なん、なんこれ。パックになっとる。見えてる？これ。ねえ、牛肉味付けと白飯か。なるほどね。もう考えたな。頭いいねこの弁当はよ。このさね、最初からさね、牛肉あったらこぼれちゃうからね、簡単にこぼれないようにこういう感じで。天才かよ。さすが山のスペシャリストがね考案した弁当です。朝食いただいていきます。一つ一つが食べやすい大きさになってて、しかもね肉が柔らかい。味付けもしっかりしてる。まあ、見た目はねどうかなとは思うんだけど、これはいいですね。食べやすい。やっぱり和食にはお茶だよな。うめえ。香り高くまろやか。水が凍ってる。アイススケートできそうだ。剣ヶ峰3776メートル、日本の最高峰です。すげえ怖い。しかも足は悪い。あ、砂地になってて、ね、滑りやすい。よくここまで来たな。
火山湖すげえな。今噴火したら大変だからな。分かってるな。絶対に今噴火するなよ。うわあ、崖崩れ崖崩れ。うわあ、こっちか。死亡フラグこっちか。噴火と見せかけて今落ちてきたぞ。怖いな。最初にくぐった鳥一周したのか。よし、お鉢巡り完了しました。いえ、ああ店がやってる。最初もやってたか。まだ分岐しないみたいですね。暑いっすか。看板はまだ分岐してない。おお、すげえ。ブルー搭載と思ったら金になるんか。来た来た来た。100メートル先に分岐あり。これを待っていた。あそこの山小屋が分岐地点と。ありがてえ。あ、日本語以外でもね。ほうほう、シェシェ。吉田湖で須走の人間違えたらこっちでも行けますよ的なあれですね。親切だな。行きましょう。ただいま10時29分。ずっと下ってるんだけど、全然つかない。なんか霧になってきて、まあ近い下山してる感じはあるけど、まだまだ近くない。あれだな、下山するまでが登山だよな。ほんと下山も大変だよ。知ってる道来た。ここだよ、ここ。ここで分岐してたんか。ああ頑張れ。もう霧があるけど上はそんななかったから頑張れ。こっち行こうとしたんだけど、こっちは吉田湖ね、富士スバルライン5合目じゃなかったね。あの前に歩いてる人があれこっちじゃないみたいなこと言ってたからね、あのあっち側のルートね行ってたんで、僕もね行くことになりました。あ、危なかった。下りもきつかったね。足ボロボロだよ。はい。あ、これ葵さんが欲しがってました。葵ちゃん、これ欲しかったんだよね。あ、めっちゃ喜んでる。あ、かわいい。
私ぬいぐるみなんていつ買ったっけ。どうでもいいよ。ずっ